ラスロサスビレッジの中はこんな感じ。さあ、ジェラートを買ってみましたよ。 5.10 ユーロでカシスビオしてみました。見て、ジェラート買ったらね、お花みたいにしてくれた。うん、カシス濃厚で美味しい。ジェラート、お花。さあ、今日もケンタッキーだよー。このこっちのケンタッキーにしかない、なんか手作りポテトチップみたいな太いやつ好き。そしてオリジナルチキン。あ、ハズレだ。ケンタのチキンって部位によってね、すごいパサパサだよね。コアレンタイン進行45番で呼ばれます。はい、ということでアルトレットを満喫。ラガーフェルドのお財布を購入しました。パチパチ。あ、疲れた。お買い物はね、めっちゃ歩くから疲れるね。喉乾いた。ってことで帰りたいと思います。よし、対して帰りもでね、2.6 ユーロ。あのね、これね、トイレね、トイレットペーパーがどこにもない。そしてここにもトイレットペーパーがどこにもない。そしてきっとトイレットペーパーここについてたんじゃないかなっていうのが個室の全部にあって、まさかの拭くものがないって思うじゃん。でもここね、入り口ね、トイレ、いや入り口にさ、トイレットペーパーついてるんだよね。え、どういうこと？さあ、このメトロカードにチャージして切符を買うことを学んだ私は、謎だよね。着せるし放題じゃないって毎回思っちゃう。でも怖いからちゃんと買うけど。スペインのスタバで名前を書いてもらうチャレンジ。いつもね、地下の綴りがちょっと間違ってたんだけど、なんとついに地下 CHIKA 成功しました。店員さんとちょっと会話する余裕が、いやまだ全然スペイン語はちゃんとわかんないけど、ちょこちょこ数字とかは聞き取れるようになったし、会話が多少できるようになりました。今日もね、もう毎日またスタバご用意でお仕事してます。お、今日はテイストオブインド、カレー屋さんに入ってみようかな。お通しみたいなやつが、このチップスと、右側がマンゴースパイシーなんとかで、左側がミントなんとからしい。マンゴースパイシーソース。甘いけど辛い。何これ。ミントなんとか。どっちもダメだ。はい、バターチキンカレーが来ました。
バターチキンカレーとナン。なんかナンは日本で食べるよりちょっと薄めな気がするね。薄いピザの生地みたい。ベリーマイルド、もうベリーベリーマイルドって言ったけど、どうかな。うん、やば。ベリーベリーマイルドって言い過ぎたのか、甘い。やばいかもしれません。うん、日本で食べるインドカレーの甘口のバターチキンとはだいぶ違う。なんだろう、マンゴーっぽい。まあ頑張って食べようと思います。